すごい。これが、これが生きてる。これが1号だね。1号かな。ここに変なマークがあるよ。ストッパーも当時これだ。1号ですからね。彫刻もいいですし、ね、彫りが渋いね。バランスいいよ、これ。あ、すっごいしっかりしてる。なんか先入観かもしれないんですけど、なんか渋い感じしますよね、音がね。コンパクトで、すごい芯のある音ですよね。いや、ちょっとやるけど、すっごい、ものすごく、重い。重いし、しっかりしてる。やっぱりヴィンテージな感じしますね。するする。レスポンスとか。懐かしい。ちょっとお父さん思い出しながら。すごい。面白い。ちょっと吹き比べてみようかな。まあ、慣れてるっていうこともあるんですけど、でもなんだろう、この時代に合った感じなんでしょうかね。やっぱりシルキーさんのね、なんかこう系統をたどった匂いがちゃんとするわ、はい、これゼノ初代ゼノ、初代ゼノね。でこっちがシカゴで、私も今ずっともう資格が出てからずっと使ってるんだけど、ちょ同じように吹いてみようか。全然違います。バイオリンが多いですね。こっちが多いね。多いですね、でもこっちは何だろう、色艶が何だろう、今までのヤマハの感じの色艶がすごくある感じがする。なんかレスポンスもなんか見てて、なんかすごい楽そうに、そう、なんか吹いてるなと思ってて、すごい設計の人たちが、時代が変わったとはいえどんどんね進化してって、なんか元をたどるってことなんかすごいいろんなものに見えますね、っていうことはやっぱし音楽もね常に変わってるので、やっぱしそれにこう合わせて楽器もどんどん進化してるんですかね。そうかな。